デモの出発地として使用できる公園の基準見直しについて、説明を受け質疑を行います。デモ出発地に使用できる公園は周辺環境への影響に配慮する観点から住宅街に加え学校教育施設および商店街に隣接しないものといたします。この結果、柏木公園、花園西公園、西豊公園の3公園を指定から除外しまして、新宿中央公園のみといたします。4カ所の指定公園を1カ所に絞るということについては、デモを制限する、過度な制限だと私たちは思っておりますので、これは、憲法で保障される表現の自由に抵触しかねないということですね。で、実際、地域の皆さんからの、ご要望というのは、私たちとしてはヘイトデモについての規制を求めているというふうに思っておりますので、このヘイトデモ、ヘイトスピーチについての規制こそですね、区が取り組まなければいけないことだということで、申し入れを行ったところです。今回の、今回のこの公園の、ね、指定の見直しというのは、やるべきではないんじゃないですか。こちらを先に、やって効果的なものをぜひ区としてですね、新宿としてやるべきだというふうに思います。デモと、ヘイトとの違いとか、もしくはその苦情に対して何に本当に苦情が出てるのかとか、要望本当のところは何なんだっていうことをきちんとやっぱり理解した上、もしくはそういったことがきちんと検証されて我々にも納得のいく説明があった上で、やっぱりこういうふうにすればそういった苦情をクリアできますよっていう話をしてくるのが、筋なんじゃないかなと思いますが、新宿ではですね、ヘイトスピーチに関する条例って今まで一つも作ってないんですね。公園条例にもヘイトスピーチを禁止するものを入れて、そして今回のこの、制限する、今4公園ありますけども、4公園で制限するのはヘイトスピーチのデモだけを制限するっていうのが正しいんじゃないでしょうか。こういう規制をいきなりあなた方の判断だけでやるんではなくて、やっぱりきちんと議会で私たちが議論する場がなかったら議会停止じゃないですか。私自身、自分が住んでいる家の近く、公園で、子供もおります。先ほど委員おっしゃった、で警察10人ぐらい来てやってたと、私は嫌ですよ。自分の住んでる近くの公園に警察がしょっちゅう来る、それはヘイトっていうのは、それはまためちゃくちゃね、迷惑だと思いますが、警察が3人10人来るような、そういうデモがあるというのも嫌です。これは私の方針仕事になりますが、そういうところも含めてですね、言論の自由を認めるお願いいたします。はい、以上で調査事件は終了いたします。本日は以上でございます。次の委員会は改めて続きをいたします。では参加いたします。私たち新宿クローレンは今日の議会での話にもありましたように、毎月のように最低賃金の引き上げ、1500円を求めるデモっていうのを行っています。最低賃金を引き上げろという、そういうデモをやると、本当に近隣の商店街の従業員の人たちだとか、アルバイトだとかパートだとかっていう非正規雇用で働く人たちから、沿道から非常に拍手や声援が巻き起こるっていう小さなデモなんですけど、そういうデモなんですね。それも含めてね、規制をされるということは、まさにこの言論や労働組合の本当にその自主的な自発的な活動をですね、制限する、そういうやはり私は暴挙だと思います。みんなの新宿を作る会ということなんですけども、いわゆる、新宿区内の、労働組合、それから、業者団体、婦人団体、それから法律事務所、等々ですね、いろんな方が平和と民主主義を守ろうということで、この新宿区内で運動を続けています。こんな重大な問題がこんな簡単な形で決められるんだと、つまり部長決裁でできてしまうんだって、そのことを正直知らなかったので、勉強になったということはあるんですけど、まずそれ自体にちょっと驚いたんですけども、だからこそそんな重大な問題をある限られた人だけで決めてしまうというのは、これはもう今日の議論もこれも出てましたけど、全然民主的ではありませんから、まずは議論する、データを
明らかにしてみんなで議論するっていうその手続きをまず徹底的にまずしないといいも悪いもまずないんじゃないのっていうのが今日の感想ですけどね。